はい、皆さんこんばんちは。今日もやっていきたいと思います。またコメントが初期になったの、初期設定になってしまう。なんでなのかな、なんか最近うまく設定がいかないな。途切れへんのはいいことなんですけどね。なんで今日も。配信始めました。はい、OK、はい、というわけでね、はい、やっていきたいと思います。今日なんかなんか設定がいろいろ変わってんのかな、アプリで。なんか見たことない表示がいっぱい出てくる。はい、で今日は寒かったですね。なんか昼間雪降ったりとかしてましたし、なんか結構ドカドカに降った地域もあったんじゃないでしょうか、今日なんかはね。はい、あと風めっちゃ強いかってね、春一番ではまたないんですね、こんだけ吹いてもね。はい、あ、そうだ、ヘンリーさんこんばんは。震度2でしたが、ドカンって入れました。内陸やったみたいですね、さっきの栃木県でね、震度3やったで、ね。そうですね。ヘリーさん多分お住まいの地域、まあ多分、距離近いですからね、きっとね。はい。縦揺れでしたか、やっぱり。ね、引き続きお気をつけください。やっぱりちょっと続いてますね。だんだん震源を変えながらっていう、感じも、変えながらっていうかね、ちょっといろんなところに散りながらっていうところ、かなと思います。コイン2枚ありがとうございます。はい。というのね、まあ、こちらはその、なんていうかね、こう、揺れというのはね、この週末って、まだ1日ありますけど、週末。今のところは、ないはないけど、そちらがですね、なんかやっぱりその、マグニチュードが非常に、なんていうか、弱くないっていう感じですね。小さくないっていう感じですね。うん。なので、心配しております。あと、なんか、またフィジーで、なかなか深い地震が起こったみたいにね、こう深さ500キロとかっていうね。うん。まあ、それと、そこと、なんかね、まあ、トリガーってあんまり言いたくないですけどもね、まあまあ、何らかの影響あってほしくないですね、っていうようなところではあります。はい。奈々さんこんばんちは。ありがとうございます。お風呂上がったのでメンテナンスしながら聞きますね。はい。メンテね。はい。あ、コインにもありがとうございます。そうですね。メンテ大事ですね。で、まぁちょっと日の出がね、早くなってきたから、皆さんちょっとやっぱり行動が早くなってきましたからね。寒いは寒いけどね、太陽の高度が高くなってきましたからね、ちょっと動きやすいかなと思いますね。まあでも今日はね、なんか、お天気やのにな、なんかこの風の冷たさはとかって思いながらね、シーツ干したりとかしてたんですけどね、まあ、花粉ね、花粉そろそろやなと思いながらですよ。皆さんどうですか？花粉の調子はどうですか？はい。私、とりあえずまだなんですけどね、来週ぐらいになったらね、なんか話ができないぐらいくしゃみしてる可能性あります。一応もう言うときますね。うん、今年はどうやろうな、うん、っていう。多分去年の今頃一回、くしゃみ出すぎて話ができひんとき、あ、一回、二回ぐらいありましたね。もし、その時期が、近づいておりますね。はい。皆さんはいかがでしょう。あるいはなんかもう年明けから薬飲んでるから大丈夫やでとか、なんかもう去年で治りましたよとか、まあ、そういうこともあるんでしょうかね。はい。まあ一応ね、花粉に良くないって言われるカフェインも取り放題してしまってて、あーって思いながら、まあでも欲には勝てないって感じですね。まあとりあえずはね、まあ、午後7時までにその日のすべての食事を終えるっていう、それだけを指示してますね。もうそれ以上すると自分がね、しんどくなってしまうの、これ何遍も言ってますけどもね。そう。なんや。
うん。一応に負担かけない、まずそこ。で、あとあんまり自分、本当は炎症体質にね、こう傾けてはいけないんですけど、でもコーヒーは飲みたいしね、おやつは食べたい、ね、そういうような、まあ、欲に勝てないけど、花粉症怖いっていうね、ね、花粉症かなかったら、そういう食生活改善したらいいのにね、勝てへんですよ。うん、ヘリーさん。花粉は毎年1月から処方薬を飲んでいますが、目と喉は来てます。うん。昨年はヤクルト1000が買えず、鼻が辛かったですが、今年は買えているので鼻は楽です。私に合ってみたい。あ、そう、ヤクルト1000がね、去年すごい品切れてたんですよね。そやそやそや。はい。ねえ。ななさん。年明けから寒暖差アレルギーで鼻水ひどかったんで、ステロイド入った点鼻薬とか使えず、鼻セレブティッシュも購入しつつ、なんとか乗り切れたかなというところで、幸いにもまだ花粉症にはなってないです。もよ。やっぱり、そうですね、寒暖差、花粉だけかなと思うんですけど、その花粉と同時に寒暖差めっちゃきついじゃないですか。そっちの要素の方がきついのかな。でも、まあ、私にとってもですよ。なんとなくその口の周りにね、こう、あれですよ。ヘルペスじゃなくてね、ジンマシンがポツポツってできたりとかするんですよね。あんまり寒暖差があるとね。そっちの要素の方が大きいのかなとかって最近思います。はい。そうね、こういう時にね、ピンポイントでステロイドってね、役に立ちますね。はい。幸子さん、こんばんは。ありがとうございます。幸子さん、花粉症はいかがでしょうか？はい。うん、私ね、どうもね、目に来てるのかもしれないですね。かもしれないぐらいでまだ住んでますけどね、3月。あ、コインバッグありがとうございます。幸子さん。あ、これで生きれる。ありがとうございます。ナナさん、ヤクルト戦、昨日セブンイレブンで10本以上陳列されていたのを目撃しましたぞ。おう、スーパーより多い気がする。そう、平日多分、めっちゃ売れると思いますね。平日のなんか、朝の出勤の時とかお昼時とかにめっちゃ売れるんじゃないですか、それ。ね、確保できたんですね。よかったですね。うん、まあ、そんなこんなで、なんか、ね、小さいところで勃発、なんかいろんなことは勃発しつつもね、まあ全体と見ては一応ね、なんて言いますかね、物量はキープされているといったところで。はい。羨ましいんですけどね、幸子さん。花粉症は全くなったことないです。あ、なんか別世界にお住まいでいらっしゃって。別世界っすね。いいなぁ。いや、そんな素晴らしい人がいらっしゃるんですね。ヤクルト戦。ヤクルト戦、書くの大変かもしれん、ヤクルト。ヤクルトね、聞きヤクルトみたいなのあると今面白いかなと思うんですね。ヤクルトって、入れ物に入ってるからヤクルトってわかりますけど、紙コップに開けて、他のなんかなんちゃってヤクルトと、混ぜて、これ、どれがヤクルトでしょうっていう聞きヤクルトって、どうですか皆さん、自信ありますか？はい。小島さん、こんばんは。今日、ね、こんばんは。なんで棒読みやったの？すみません、こんばんは。うん。今日の晩ご飯はそば飯です。おう。なんか、なんですか？なんというか、いい意味で B 級感、昨日から。ね。そば飯。何神戸っ子みたいなこと。はい、そば飯。ああ、モフピューありがとうございます、小島さん。はい。モフモフしながら行きましょう。ひよこちゃんは自分の毛でモフモフして、くしゃみ出したりとかしたら面白いですね。あ、昨日のならえちゃん温度の検索結果が残っておる。そば飯。ヘリーさん。今日の晩ご飯は近くのお豆腐屋さんの絹豆腐で湯豆腐。夜食はミスドの桜餅とドーナツ。先日、つぼみとごぶ酒を食べたので、今日は満開と前桜です。あ、なるほどね。そうか、そういう風に、メニューがあるわけだ。そば飯も検索。一応出しておこう。ミスド。へぇー。ミスドに、
うちんとこ最寄りのミスドっていうのが、イオンのフードコートの中なんですけど、イオンに行かないですよね。風が強くて、イオンに行くのが面倒くさくて。はい。そう、ありがとうございます。ヘンリーさんから、最新情報が入ってきますね。で、奈々さん、普通のヤクルト毎日飲んでるので、多分聞きヤクルト分かると思います。あ、素晴らしい。ほら、あれやね、こう。昔、まあ、また昔話しますけれども、ほら、どれがペプシでしょうみたいなやつは ありませんでした？なんかそういう CM。なんか今それ思い浮かべてしまった。うん。はい。キキヤクルトね。何と比べますかね？あ、たっぷりチョコっていうのもあるな。やばいな。ミスド。すよ、さくら。さくら餅とドーナツ。キキヤクルトどこでしますかって、選んだのはあやたかでしたみたいな。やつになるのかな。うん。まあ、これ、あ、舞桜かわいい。めっちゃ。へえ。前桜かきがえがありそうだな。そば飯はお昼になんかこう、なんか食べるイメージもなくはない。あ、なんか行こうよ。よし。はい。なんか、昔そういう、こう、キキラーマみたいなのも ありませんでした。キキラーマ。あ、マーガリン。ね。あれ、キキラーマだったのかな？ちょっとわかんないですけどね。キキペプシはね、ありましたね。サボテンさん、こんばんは。昨夜は、サボテン祭りで笑いました。みんなサボテンをいたぶってましたからね。うん。鼻水飛んだのは想定外でした。地震、スロースリップだったか大丈夫だといいんですが。うん。なんかね、スロースリップと、なんか、群発地震が、なんか同時進行っていう説もありますね。で、また、スロースリップで、力が歪んでいくのが怖いですね。うん。で、今日もやっぱり、なんて言いますかね、寝てる間にも結構揺れたようですし、昼間も言わずもがなでね、引き続き、ご安全に。ということでね、あ、サボテンさんも、コインバックありがとうございます。安心して喋ることができます。うん。サボテンをいたぶる祭りをしてしまった。申し訳ございません。私は悪くないよ。私は悪くない。はい。私は悪くありません。うん。何べん言うねん。あ、そらたまさん、こんばんは。ありがとうございます。結局、なんていうか、桜と、なんですか、梅は、どっちがどうやったんでしょうか。そらたまさんの地域では。そういや。あれミスド飛んでた。あ、なにこれ、こう、モフビオに被ったら、ポンデライオンみたいに見えますけど。これって見えてます？こういう、この、あら、私だけでしょうか？こうやって見えてる、ポンデライオンみたいに見えてるのは。すいません。はい。まあ、ええわと。うん、このデザイン考えた人すごいな。素敵です。まるでドーナツをキャンバスに見立てたようなとか言っといたらいいんですか？なんか。そういうこと言ったらいいんですかね。食レポっぽいことをね。はい。さあ、書くで。
ああ、小島さん、ドーナツ丸いからゼロカロリー。そうですね。真ん中に穴も開いてるしね。ゼロです。だから、あのドーナツっていくらでもお腹に入るんですよね。ゼロやから。じゃないですか。ね。かわいいですね、これね。昔あの真剣ゼミやっててね、チャレンジやっててね、お便りコーナーってあるじゃないですかね。そこにね、なんか敬老の日とはどんな日ですかみたいなことをね、あの先生に聞かれて、はい、お年寄りをいたぶる日ですとかって言って答えてしまったっていうね。まあそういうその話を作ったのか、あのね、あの小学生の作り話しかわかんないですけどね。あ、いたぶる日とかわかんなって。おー、かわいい。ありがとうございます。ひな祭りバッグ。ありがとうございます。すごい。ひなあられちゃんとね、バウンドしてね、落ちてきますね。ありがとうございます。はい。お年寄りをいたぶる日。ってね、こう言ってしまったというね、なんか、当初がありましたのをね、思い出しましたね。小5チャレンジかなんかでしたね。うん。はい。登録やったかもしれない。まあ、ええわ。はい。ねえ、小島さん、昔ホットケーキミックスでドーナツ作って、砂糖まぶしてジャリジャリの食べたっけ？ああ、そのジャリジャリ食感が素敵。いいですね。ジャリコッペとか好きなんですよね。あれね、いっぱいね、トランス脂肪酸いっぱい含まれてますけどね、好きです。食感が。はじめさん、こんばんは。あー、お加減いかがですか？ね。なんかね、いろんな方が体調崩されててね、大丈夫かな、みんな。でも、日頃、ちゃんとしてはるからね、軽症で済んではると思うんですけどね。はい。そう、ミスド書いてます。いけた。失礼しました。久々ですね、これまた。復活。はい。今までうまくいってたのね、年明けからね。はい、失礼しました。ずいぶんうまくいってたはずやったんやけど。うん。まあ、こういうのありますね。今日多分あと2、3回切れます。もう言っときます。はい。失礼。全然太陽フレアとは関係ないっぽい、これは。今日は穏やかって書いてました。そばボールに見えんくもないな、これ。そばボールは、顎が丈夫になりますね。バリッバリッバリッって。うん。そばボールのカンカンに、リカちゃん人形を入れてたような気する。あ、昨日の人形の話ですけどね。私は人形はそのビジネスパートナーですよ、私にとっての。今んとこね。まあ、さっきも、その昨日も言いましたけどね、向こうもそれを承知してね、うちんとこにいてくれてると思いますからね。別に、あれですよ、特にそんなひどいこともしてませんしね、毛を掴んで引っ張り回すとかね、そんなことはしてないです。してないですよ。うん、
買ってきた時にね、毛が跳ねてたから、ネットにつけて、強制パーマかけたりとかしましたね。うん、カスタムリカちゃんってすごいあるじゃないですか、今。そんな、なんか細かいことできないですけど、ちょっと真似事とかしてます。はい。あ、多分ね、ジャリパン美味しいですね。好き。好きねんけど、多分あれこそが、花粉症とか、こう、もろもろのアレルギーをひどくする元凶なんでしょうけど、好きです。なんか、ひどいことされてんのに好きみたいなね、なんか闇ですね。病んでます。はい。うん。こじます。揚げコペも塩がジャリジャリ。ああ、めっちゃうまいやん、それ。もうね、どんだけ、なんですか、今週のキーワードは板振りですかね。どんだけ板振られてもね、追いかけたいですよ。うまいね。私の中で今週のキーワード、板振りですね。ペン太かったかもしれない。うん。そう。なんか悪魔の食べ物美味しい。そう。なんか、ちょうどね、年の暮れもね、悪ご飯の話してましたよね、っていう。ね。悪ご飯。そう。いや、ほんまにね、どんだけひどい目に遭わされても追いかけるんですよね、なんか。ドメスティックかどうかはわからないですけど、V をされてますね。バイオレンスですね。でも好きなのみたいな。ああ、まあ、これが依存っていうのか。ほら。あの人、私がいないとダメなのみたいなと、そう言ってくる、彼女さんを、コントロールしようとする DV 彼氏みたいな。依存やん、これ。はい。うん。小島さん、美味しいものは糖分と油でできてる。そうですね。依存や。これは、良くない恋愛関係です。うん。これは、良くないんやけどね。客観的にあんたもそんなんやめときて別れんなって言ってんやけど、っていう。うん、依存や。サボテンさん、今日はくるくるの感じですね。あると思いますね。あと、多分、あと20分ぐらいしたらまた切れるかわからん。もうそう、さっき言うとこ。もうちょっと切れたら、あ、今日はそういう日っていう感じでお願いします。はい。うん。そら、たまさん、甘いものやめられない。そうですね。ちょっとなんかこう、ぐいぐい引っ張っていく人が、こう、ね、なんかいいとかって言ってるのは依存の始まりですよね。その甘いものにぐいぐい引っ張られるというのはね、なんかこう甘いものとこう、DV をね、引っ付けようとするんですかね。すいません、ただ、実際、大変な方にはちょっと失礼な話かもしれないですけどね。すいません。すいません、すいません。そう。ねえ、小島さん。あと、茶色い食べ物は裏切らない。もうほんまに裏切られたことないんですよね、これはね。ほんまにね。あれですよ。お醤油で炊いたやつもね、裏切らないですよね。お昆布の炊いたやつとかもね。そう。はい。ナナさん、義母が脳梗塞で倒れる前夜、食後にスケさんうどんのおはぎを出したら美味しかったと笑顔でごちそうさま言ってくれました。うん。美味しいものは正義かもしれんなと思います。その笑顔は今でも覚えていられるもの。いいですね。これは食を通じて、なんというか、素敵なコミュニケーションですね。笑顔を、ね、見れたっていうのがね、良かったですね。それをね、良い記憶としてね、留めておけるという。ねえ。まあ、そうなんですよ。依存にさえならなければ。ただまあ、美味しいものはね。
うわ、糖分、油、あとはね、糖分、塩とかね。あ、違う違う違う、間違った。油と塩とかね。あるいはその3要素が絶妙に絡まり合ってるとかですね。砂糖と油だけだとちょっとぼんやりするから、ちょっと塩ね、うん、入れるとね。あー、やばいですね。超やばいですね。そう、おはぎもね、たまに出てきてね、あー、美味しいって言ってね、言うともニコッとしてくれはるのがいい。ね、ほんまに。ですね、ほんまにね。そう、美味しいものは、そのなんていうか、こう、うまくね、付き合う。そう、あ、なんでもね、人間でもね。うまく付き合うこと、うん、ですね。あの、べったりやとね、向こうがコントロールしていこうと。しますね、それが人間でのうてもね。うん、はい。サボテンさん、甘いもの食べると脳内に幸せホルモンが出るから、それを求めて自然と欲していることでしょうか。おそらくそうだと思います。で、もともとその脳内物質、何これ、セロトニンが出ることになるんでしょうかね。を出すのが足りひん人が、もう出さないと辛いから、ちょっと依存気味になるとかっていう話もありますよね。はい。花の春さん。はい。最近はここで教えていただいた寒天パパにパイの缶詰お汁ごと入れて食べるのにハマってます。あ、めっちゃ美味しい。夏大活躍ですね。ほんでまたこれから。私いつかやってみたいな、ジュースのね、パックにね、ゼラチンなり寒天パパ入れてね、ゼリー作って丸ごと食べるっていうのはね、今年、やってもいいかなって思いますけどね。それこそ依存になりますよね。やばいですよね。コーヒー、アイスコーヒーにゼラチン入れて丸ごと食べ、1リットル丸ごと食べるっていう。ねえ、いいですね。美味しいですね。はい、いや、いいな。なんかたっぷり、タラミのなんかそういうゼリーみたいになりますよね。はい。いや、美味しい。いいですね。夏、これから、ね。あ、寒天って割とずっと持ちますよね。とか、ゼラアイスとかね。あれ持っとくといいですよね。うん、ね、いいな。もちっとドーナツ。満開も書こう。夏やりたいこと多いです。食に関してね。梅干しもやらんなんし。私の中でやらんなんことになってますね。うん、あれ、飛んでった。あった。なんか暗い。サラタマさん、ゼリーの元は寒天を備蓄ステーキを作ったことない。あ、私、あれですよ、好きな食べ物があって、夏、インスタントコーヒー濃いめに作るんですよ。溶いて、で、そこに、ゼラチン突っ込んでね、あ、砂糖とね、どうする、もう一回、確かめないといけないけど。どっちが先やったかな。ゼラチンのその溶液を作っといて、ね、こう、インスタントコーヒーも作っといて、で、混ぜ混ぜして、冷やして、で、そのタッパーにね、大量に作って、タッパーごと、一回で食べるっていうのがね、最高にね、自分の中で贅沢です。はい。で、食べるときに、フレッシュかけるんですよ。めっちゃうまいやん。そう、全然、あれですよ。インスタントコーヒーを濃いめに作るだけで、コーヒーゼリー、で、ちょっと砂糖ももちろん入れますけど、
そのなんていうか甘ったるくないんで、砂糖の加減とか全然自分で作れるんでね、まあ砂糖少なめにしてね、あのそのまあとりあえずあの量を食べたいとあなればめっちゃ作るんですよね、500ミリリットルとかね。あ、それをそれ1回で食べるんですよ。うん、コーヒー缶でめっちゃ美味しい。あ、好きです。うん。で、あの、それもしかしてお抹茶とかでもできそうですよね。なんでもできる、あの、オレンジジュースでもできるじゃないですか。なんでもできるじゃないですか。で、それを、その、簡略化したのが、行数の、そう、あの、ジュース。行、あ、でも行数はもう、それで、あの、すでに、あの、ゼリーとして売ってるか。まあ、それはいいや。あの、まあ、言うたら、その辺の、あの、ね、ジュースをね、あの、に、あの、あれしてね、あのゼリー作るっていうの絶対美味しいですよね。うん。サボテンさん、僕はジャンキーで小さな缶ジュースを炭酸水で割って飲むのが自分の中で流行りました。飲みやすくて喉が好調です。あ、ね、これ美味しいですよね。炭酸水、まあとりあえずね、重曹クエン酸で作れますからね。あ、で、あの売ってるやつでももちろん美味しいですね。あ、美味しいこれ。とか、あの、それこそ、その、あの、花の春さんが言ってあった、ね、あの、パインの缶詰にね、炭酸水入れると、フルーツポンチみたいな、美味しいじゃないですかね。ねえ。アネミさん、ときめく贅沢さ加減。いや、ほんま。ときめきますよね。だって、ゼリー 500cc か。まあ、どっちでもいいや。とりあえずね、それを一人でね、食べるってね、めっちゃときめきませんか。爆死しそうです。はい。ヘリーさん。寒天もゼラチンも使えますが、一番使うのはアガ。ああ、はい。アコ。カルディに売ってますね。うん、コーヒーゼリーにバニラアイス乗せるのが好きです。やばっす。やばっす。バニラアイスに、コーヒーかけるの好きですね。アフォガード。うん。そう。で、サラダマンザ、500cc、はい。500cc 一人で食べるんやで。やばない。いや、ウキウキしますね。今こんなに寒いのに。ウキウキやで。まあ、だから、液体はどうあれ、その、元ですね、その寒天内ゼラチンって別に、その、なんていうかね、そのゼリーだけしか使わないでも、その、ほら、あったかいもの、とろみ漬けとかね、コーティングとかも使えますもんね。うん。そうそう。ときめくな。ときめく夏の食べ物、はい、ゼリーの風呂に入りたいと思わないですけど、まあ、そのこんぐらいはこんぐらいの何こんぐらいのタッパーですよ。ちょっともう見切れてますけど、こんぐらいのタッパーにね作るんですよ。でね、あの揺らさんようにね、ちゃんとこう静かに置いてね。朝作って、まあ、寝る前でもいいや。寝る前に作って朝食べるでもいいや。もっと暑くなったら。ね。素敵じゃないですか。朝からゼリー。まあそんなに甘くね、せずにね。うん、2、3時間だとちょっと混ぜ具合でタプタプしてるかもしれないんでね。やっぱり一晩冷やしてしっかり固めるのがいいかなとか思ったりとかしてね。うん、まあ余計なも入ってないですからね。まあインスタントコーヒーがどのように作られてるかは、まあそれは置いといて。はい。なんか、かけらがいっぱいね、ありますね。こんぐらいにしとこう。で、あと何味ができるかな。
なんか、まあ、リンゴジュースとかね、普通にいけますね。あと、あの、マミーか。マミーとかのゼリーとかやばないですか。高校生が息飲みするやつ1リットルの。あれ。マミーやばい。どういうふうにこれは固定してあるのかな。そんなにがあるかな。まあ、あの、でも一番、あの、それはね、一気に食べると血糖値爆上がりして倒れるやつかもしれないですね。けどね、美味しいけどね。500ml でやろうか、1リットルはあかんねん。はい。あの、サボテンさん、マミーいいですね。絶対美味しいと思う。500でいこう。危険やから。はい。あの、血糖値的にね。あと、あれやな、あの、どう、いけんのかな、ほら、リプトンの、あの、ミルクティーとかね。だろう。あと、なんやろ、なんか野菜生活の紫とか、あ、黄色もいいか。美味しいんじゃないですか。で、あの、いい花っておいて誰かやってください。うん。何でもできる。なんかその、安い日ってあるじゃないですか、ああいう紙パック飲料って。あの、なんか、ね、何曜日とかね。あの時寝ろて、もうその時だけね。あの、逆にあの、飲まへんから吸収も穏やかなのかも。どうやろう？あかん？ダメ。あれ飲んでしまったらもうあの、ぶっ倒れますけど。うん、小島さん、祖母は味の素、をジャリジャリにかけて、醤油ドバドバかけた漬物が好きでした。お甘いものも大好きでした。内服薬はかなり強いものが出ていたんですが、脳梗塞で寝たきりになれなくなりました。ああ。やっぱりね、そういうのがお好きやとね、倒れた時はまだ看護師になる前でしたので、少し後悔してます。ああ、なるほどね。まあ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 。だけどまあ、好きなもんはね、やっぱり、まあ、あの、ほら、やっぱりそれ、生きがいになったりとかしますからね。ただ、そうですね。もしその看護師になって後やったら、その、兆候とか見てね、早くその医療機関に、あの、かかることはできたかもしれないですけど、まあでも好きなものはね、もうそれ生きがいになりますもんね。好物はね、どうしてもね。はい。ヘリーさん。小さい頃は固めのくず湯、片栗粉でしたが、に砂糖やコーヒーを入れて食べてました。美味しい、それ。なんかしかも冷めにくいから、いや、しかも満足感ありますよね。今からでもできるんちゃう、これ。明日、片栗粉切らしてるんやったら、明日でもできそう。奈々さん、風呂上がりのせいか、今1度なのに寒く感じないです。え、部屋の中1度なんですか？あ、ちゃ、外気温ですよね。はい。仏間の室温7度。洗濯物終わるまで仏間で待機中、エアコン入れたところです。お疲れ様です。でも今お風呂上がったばっかしやからあんま何も思わないですよね、きっとね。あの、今のうちです、いろいろやるなら。そう、上がった時はね、何も思わないですよね。そうそう。でね、しばらくするとね、あーってなる。もうね、髪の毛もね、早く乾かしてしまうみたいなね。ですね。あの、そういやね、あの、ひな祭りやったらね、あの、なんか、あの、予告にね、あの、佐藤さんがコメント入ってね、やっと気づいたんですよね。昨日なんかちょっと話題に上ったような気したけど、なんかまた忘れてたんですよね。はい。あ、さきこまさんお茶ありがとうございます。はい。やっぱ甘いものにお茶ですよね。なんか、で、あと、お粉のね、あの、まあ、お茶ですね。お茶で、あの、ちょっと砂糖多めに入れてゼリーもいいかな。
そういうの食べたいかもしれん。あ、そこにホイップとかのしちゃってね、やばい感じとかでもいいかもしれん。サボテンさん、脅迫プッチンプリンを食べました。脅迫？うん。はい。白菜の漬物に酸味が出てきた時に味の素と醤油で酸味が和らぐんですよね。あ、そうそう。あのね、あの、お漬物って本当は酸っぱいんですよね。あの、キムチもそうですけどね。まあ、そうそう。あの、甘みと言いますかね。旨みがね、やっぱりちょっとこう、甘みも入ってますからね。うんうん。美味しいんですよね。味の素ってやっぱりね、味の素って言うだけあって美味しい。やっぱり切れた。すいません。やっぱり言うて、そうですね。言うてたら切れましたね。今日はそういう日みたいですね。失礼しました。松さん、コインありがとうございます。2枚。はい。で、小島さん、少し酸っぱくなった漬物は、祖母が油炒めを作ってましたね。あー、なるほどね。ちょうどいい加減になりますよね。そうするとね。なるほど。高菜とか、いけるのかな。うん。炒め物といえばみたいなね。おー、あ、新たに。あ、千空さんかな、ちそらさんかな、ありがとうございます。はい、あの、はじめましてですね、ありがとうございます。モスピをいただきましてありがとうございます。はい、ナナさん、 YouTuber リュウジさんのレシピに味の素は必ずと言っていいほど入りますね。そうですね。なんか私、あの、なんかこうね、あの、どういうつながりかなっていつも思ってますね、リュウジさんのね、あの、と味の素のご関係をね。まあ、でも、あの、なんと言いますかね、あの、まあ、とりあえず自分の手でね、料理作るっていう、あの、ハードルを下げるのにはいいかなと思いますけどね。一応ね。一応ね。はい。別に何も、それ以上もそれ以下もないですね。はい。小島さん、味塩も出てくる。うん。まあ、自炊のハードルを下げる役割の人って思っときます。思っときますというか、思ってますね。うん。サボテンさん、高菜のチャーハン美味しいですね。美味しいですね。そう、あれ好きなんですよね。高菜単体でも好きですしね。そう、まあ、高菜のあの漬物作るのにね、めっちゃ塩使う。まあまあ、あれもね、自分でやって驚きでしたけどね、その昔ね。まあでも、なんていうか、まあそれも、あの、なんていうか、あの、学習ですね。チョコレートもね、値段上がってますからね。どんだけ、こう、ね、日本の食卓を、その、なんていうか、普通の値段で彩ってくれるんでしょうかね。お、うまいこと言ってみたのか。と、自分で言ってみる。多分ね、家の中に味塩なり、あの、味の素あったら、多分小さい頃、あの、留守番して暇やったら食べ、あの、舐めた記憶ある人とかあるんちゃいます？暇やとね、やってしまうっていうね。そういうことをね。うん、まあ、スーパーのね、お惣菜はなぜ美味しいかって言ったら、まあ、そういうのつことありますね。うん。奈良さん、小島さん、亡き義母もフル高菜漬けで油炒め作ってくれてました。あの味になかなか到達できない。いいなぁ。なんか、そういう、その、なんていうか、そうですね、あの、親御さん世代がこう、やってくれてはる、そのなんていうかね、ちょっとこう、あの、余ったなとか古くなってきたなっていうので、ちょっとこう、リメイクメニューをね、してくれはる。そういうの、あんま経験ないな、そういうのね、あの、味わった記憶がね、羨ましいですね。
うん、私ね、ばあちゃんの記憶っていうのはもうほぼほぼないんですよね。別にもういいんですけどね、どっちもいい日からね。ちゃんとしたおばあちゃんが欲しかった。何べも言う、何度でも言うが。ちゃんとしたおばあちゃんが欲しかった。自分のことだけ考えない、ちゃんとしたその孫思いのおばあちゃんが欲しかったです。しんどい。はい。ねえ、小島さん、ナナさん、うちは白菜でした。あの味は再現できないですね。ああ。どうやろう、味の、そこで味の素。そこで味の素。なんやろうか。意外に、その味の素を使うと再現できちゃったりしちゃったりするんですか？だろう。まあ、勝手なことを申し上げて申し訳ないですけど、ね、よいしょ。なんだ、なるほど。下になんかチョコのコーティングが、白いチョコ、ホワイトチョコ、白いチョコ、いや、ホワイトチョコのコーティングがあるわけではなかった分。これグレーズなんかなですね。を接着が、接着剤代わりになっているわけですね。なるほど。このね、砂糖の塊というのは非常に誘惑をしてきますね。やばいですね。そこだけ食べてたいとかありますよね、むしろね。ココナッツのね、やつ、あれ、なんていうんですかね。あれ美味しいですよね。お砂糖とココナッツとね。これ今いくらなんすか、ほんで。183円か。するんですね。もう今あれでしょ、こう100円の日とかあれへんのでしょ、うん、あ、そうやね、奈良さん、味の素半導体関連株として値上がりしちゃって手が出ない、情報を得た時に買ってたらなと買わざんよ。あ、もう何年か待ってみたらどうですか。長期視点でいかがでしょうかね。今は何もですね、昔から仕込んどいたもん以外は何も動かせないですよね、今はね。いやー、どうですかね、金曜日に一瞬、39,990 円までいったんでしたっけね、日経平均ね。で、半導体と、何やったっけ、AI とね、ビャーって上がってますもんね。ほんまにね。はい。サボテンさん、個人的には野沢菜漬け大好きです。うん。大人がいない時に味のものとかマーガリンとか蜂蜜、水飴、ジャムなどをいとこたちと冷蔵庫の探検ごっこして食べて遊んだ記憶あります。あ、みんなやってるんや。そう、あれ、なんか美味しいんですよね。ちょっとだけもらうっていうのがね。まあ今その過去の自分がここにいてやってたらぶっ飛ばしますけどね。そう。それどっから持ってきたんや言うてね、こうやってもらいますね。自分に向かってね。満開。満開。で、もう一つが何やったっけ？舞桜。
いいですね。はい。奈々さん、冷蔵庫開けっぱなしの時点でやばいですね、今の時代。はい。やばいなぁ。なんかもう、地域によってはぶっ飛ばされるで済まない感じ。本当に。ピーって言ってるやろ、言うて、バーンって閉められる。すいません、また切れた。今日はそういう日ってことで。何遍切れました今日もうね。はい。小島さん、今の冷蔵庫は少し開けっぱなしですぐピーピーなる。うん、大きい冷蔵庫そうですよね。そう、でもそのなんていうかね、冷蔵庫、ほら、冷凍庫に切った野菜とか入れるのに大量の時にちょっとこう引き出しがね、ガタガタ言うときにね、なんか早く閉めたいのにとかって思いながら、すごくこう自分でね、焦りながらやったりとかしてますね。早く閉めたいみたいな。ピーはならないんですよ、ちっちゃいから。ならないんですけど、なるまで開けたことないんか。いや、わかんないです。けど、その冷蔵庫のポテンシャルを知らないですけどね。はじこばさん。ちょこちょこ止まりますね。そうですね。今日今、すでに3回か4回止まりましたね。これ録画アップするのにね、ソフトで引っ付けるのが地味にね、地味に面倒ですね。引っ付けてね、アップロードするんですよ。あ、ゆずきまさんありがとうございます。コイン2万ありがとうございます。今日ちょっとね、よう止まるんですよ。はい。すいません。そう、でね、1、2、3、その1、その2、その3っていう風に切れたら、こう、上げるじゃないですかね、アーカイブをね。応報しないと、ダウンロードした時に訳が分かんなくなるんですよね。一回、この、配信、ツイキャスの配信が切れてしまった場合は、一回ね、アーカイブとして、なんていうかね、そのアカウントのね、マイページに上がっているのを全部ダウンロードして、一回、ハードに落とすんですよ。ハードに落として、それを、また編集ソフトにぎょっこ一緒って持ってって、ほんで、一つのね、動画としてね、全部引っ付けていくんですよね。まあ、そんなことしかしないし、別に高度な編集とかしないしできないんですけど、その作業が、こう意外に、こう間違い、順番間違えたら、おかしくなるしって言って、ちょっと緊張するんですよね。はい、はい、ゆずきままさん、こんばんは。今聞けないので、録画見ますね。はい。お待ちください。まあ、そうそう、今日はちょっとね、プツプツ切れるんですよね。お忙しいところ気にかけていただきまして、ありがとうございます。また、明日よろしくお願いいたします。ありがとうございます。はい。小島さん、切れれば切れるほど手間が増える。お疲れ様です。はい。そうなんですね。別にね、自分で、そうやって決め、こう、録画を、YouTube に上げるって決めてるから、それだけ、まあ、普通に手間がかかるわけで、別にそれをせなあかんわけではないんですけど、でも、やっぱりやりたいじゃないですかね。じゃないですかねって、なんですよ。うん。なのでね、自分の、こう、まあ言ってね、こだわりいいですよね。いや、やめることはできるんですけど、でもやりたいです。うん。奈々さん、YouTube アップするのにそんな手間がかかってたんですね。感謝して。いえ。切れへんたらね、2工程ぐらいで済むんですよ。ね、言っていただいてありがたいです。こう丸々そのね、先週までみたいに切れずにね、配信を終えることができたら、それは一回そのアーカイブに上がったやつを YouTube にアップするっていう機能があるんで、そのね、ツイキャスのマイページに、まあそこを押してね、YouTube にまるっとお引越しすることができて、でそこでそのなんていうか題名ちょっと変えてね、今こういつもそのサブタイトルを考えるじゃないですか。
で、それを添えて、予約投稿するんですよね。で、朝、次の日の朝起きて、ちょちょっとやって、10時半だかにね、予約投稿してね、で、またパターンとね、パソコン閉じて、で、閉じる前に、なおかつ、X にね、YouTube にツイキャス録画アップしましたっていうのでね、X も予約投稿同じ時間にしてね、ほんで、パタッと閉じるんです。それ日曜日の朝です。うん。だったけど、今回はそこに一つ、編集ソフトをかますっていうことが、イベントが発生しました。そうなんです。ちょっとね。ね、録画アップ手順ですね。まあ、しかし、よう切れますね、なんか。まあ、この間に別に、何も、なんていうかね、すごいことは起こってないはずなんで。手順ね。あるんですよ。そうやってね。やっぱパソコンないとね、作業できませんね、こういうのはね。なんかタブレットだけとかスマホだけできたらいいけど、やっぱできないですね。まるっと残ってたらできんことはないですけどね。ただなんか、めっちゃ電池減る。めっちゃ電池減る。それをやろうとするとね。なんか片手間できひんかなって、すぐ手を抜くことを考えるんですけどね。さだまさん、旦那の話ですが、朝寝癖を直そうと洗面台でいつもは使わない櫛を取って髪を解いたところ、洗面台の上にガサッと髪が落ちたそうです。頭の片側だけ髪が、櫛と思って取ったものは100均のヘアカッター。櫛型カッターで、私がいつも散髪に使っているものでした。両方の歯つ、ほら、こう、粗いのと細かいの、こういうやつですよね。こう、エアで書いてますけど。あれかよ。あ、怖。すきばさみやと思って思いっきしガシガシやったら普通のハサミやったとか、それも怖いですけどね。何やっけ、これちょっと、記憶だけで申し訳ないが、これですよね、こう、何こうやって、ここにカミソリ入ってるやつですよね。私持ってますよ、ちな。こう、すいません。こんな。記憶だけで変えたらこんなんで、ここでね、引っ掛けるんですね。はい。怖っ。さあ、たまさん。髪を切りに行く予定を2日前出しして散髪に行きました。寝ぼけてたのかも。それ今朝の話？今朝の話ですか？へぇー。怖ぁ。へぇー。奈々さん、空玉さん、普通に髪の毛バサで怖いのに、オチも恐怖。恐怖です。すきバサミと普通バサミを間違えるのも恐怖です。何回も言うけど。それは事件です。小島さん、そうですよ、ほんまに。サラタマさん、これですね。これ。緑かなんかですよね。はねみさん、サラタマさん、昔テレビでその手の話の再現ドラマ見た気がします。怖っ。入るけど。3日前の話。ということは、平日にやったわけですね。どうもなかったのか。平日。ならもう、片方やってしまったら、もう片方も同じようにやらなあかんですよね。それ別にそうか、応急処置には入らへんか、それは。マジかよ。寝癖、これちゃうわ、これ紺色や。寝癖を、ちょっと慌てましたね。寝癖をね、櫛、では治らんすよね。って思っとこ。
へえ。なんか、そのね、皮むきのピーラー使って、手むいたらどうしようっていう、その、こう、いらん妄想とかやりがちます。やりがちます。うん、やりがちです。うん。え、さらたまさん、帽子かぶって散髪やれ、すごい、そのままやね。なんか、すごい慌てて、電話かけて、どうされましたとかって言われて、いや、みたいなね。さあ、そんな感じで、とりあえず、桜餅とドーナツ。へぇー。ちょいちょい挟まってくる、怪談話が恐ろしいですね。最近の怖い話って言えば、私はない、ないなぁ。頑張ってもないなぁ。あ、怖くはないけど、今日チャリこいで、ちょっと買い物行ったら、信号待ちしてたら、なんか、反対の信号を渡ってるおっさんが、おならした瞬間を目撃したのが、なんか、嫌やった。怖くもなんともない。ただ不快やったんですよね。このおっさん多分、なんか寝起きやろうなっていう。こんな寒いのにね、なんか、スウェットのズボン履いてね、上着多分着てなかったですよ。寒そう。うん。なんか、不愉快な話は、ありましたね。怖い話は、ないな。今日は高速道路に向かって、救急車と消防車が走っていきました。何も怖くない。あ、なんかちょっと わけわからんニュースは見ましたけどね。なんか、アルファードの持ち主が、ラーメン屋でね、その、食べ終わってね、乗ろうと思って、助手席の、こう、ロックが開いてたら、知らん男が乗ってきて、車乗っ取られたっていう、話、あって、それはまあ一月以上前の話なんですけど、で、それで、なんか、今日か、なんか、交差点に突っ込んでいって、なんか、逆走して他の車に当たって、で、その後、一回、逃げてったけど、もう一回戻ってきて乗って、その時に、一緒にいた、その、なんか乗っ取ろうとした、やつの、お母さんと妹がそこにいて止めようと思ったけど、その車でお母さんと妹引いたっていう、話、恐ろしいですね。で、その後、それが、その、ある日の、なんか、夜の8時ぐらいあったらしいんですけど、その、日付またいで、午前1時に同じことやったらしいです。違う車で。怖いですね。うん、だから自分で運転してなくてね、事故したから、保険がちょっと難しいことになってるらしいです。はい。ソラタマさん、昔娘を肩車しながらアイスの自動販売機でボタンを押そうとした瞬間に、娘の足が食べようと思っていたのと違うボタンを切り、苦手なチョコミントアイスが出てきた時に匹敵する衝撃だったそうです。ああ、比べる対象、なるほど。あ、それもなんかそのこう、妙なタイミングの噛み合い方ですよね。それ。肩車ってなんかあれですね、想定外のことが起こりそうですね、確かにね。
なんか、すごい昔話で、なんか、肩車して、なんか肩車した子は2歳か3歳ぐらいで、ちょうどそのお父さんの頭がその子のなんかお腹押してしまって、そのままなんかリバースしたやつをお父さんかぶってしまったっていうね。そういう話も聞いたことあります。何の話でしょう。はい、怖い話、怖い話別に募集、いや、あ、ゴブザキも可愛いな。募集してるわけではないんだが、小島さん、私缶コーヒー買おうと思ったら足元にいた子供に普段絶対飲まないコーラのボタンを押されたことある。あ、でもなんかやったことあるかもしれない。うちもなんかこんなん飲まへんのにみたいなことを、どうすんのこれみたいなことを言われたような気がするかな。ちょ、覚えてないですけどね。何かと混ざってますかね、またね。なんか混ざりますね、記憶ってね。みんな自販機の思い出が多いな。あ、そうだ、自販機といえばね、なんか、年始か、年明けすぐかな、またその、近所のね、ショッピングセンターの外歩いてたらね、多分先輩ご夫婦やったんですよね、歩いてあって。あの先輩、お元気でいらっしゃるなと思ってね、後ろ歩いてたらね、なんか、割とね、多分ね、3桁ぐらい体重割りなんですよ、男の人なんですけど。ナチュラルにね、セブンティーンアイスね、年明けすぐですよ。外にセブンティーンアイスの自販機ってようあるじゃないですか。ナチュラルに買ってね、普通に食べながら歩いててね、なんか、多分お子さん4人ぐらいいらっしゃったはずなんやけど、長生きできたらいいなって思いながら見てましたね。けどね、大丈夫やってんの。そういうことをね。私の先輩やから、ほら。先輩。6つか7つ上なんですけど。大丈夫なんかな?46 たす7をしてください。大丈夫かな?17 アイスが多分習慣なんですよ、その方。で、昔多分ね、すごい細かったんですけど、今、割と多分3桁体重をキープして、ご結婚されてから3桁体重をずっとキープされてて、多分20何年なんですよね、ご結婚されてね。だから、大丈夫なのかな。ねえ、小島さん、一番ショックだったのは、買ったばかりのメガネを抱っこしていた子供が猿みたいに奪ってコンクリート転がっていた時。やば。で、しかもレンズの方をコンクリートを吸っていったとか、なんかそういう、やばいやつですか。怖。いや、そう、そういう、なんていうかね、小物でもショックなんですけどね。で、さっきのアルファードの話、だいぶショックでしたよね、ツイッターで見ててね。藤本さん、ガチャガチャです。ガチャガチャですね。まあまあ、どうなんでしょう。時効ではあるんでしょうか。ガチャガチャ、ガチャガチャ。いや、ガチャガチャですよ。それ、だって、多分、なんていうか、こうね、フレームから、やばいですよね。多分ね。落下の衝撃ってなりますよね。やべ。ガチャガチャですね。冬の階段っていう。冬の階段。はい。やっべ。もう今はしあらへんですね。当たり前やんで。
たり前やんって話ですけどね。はい。なんかちょっとあの、笑ってる感じしますね、ドーナツがね。ええ、そらたまさん、今気づいたんですけど、娘が今見終わった DVD が明日、今日返却予定、返しに行ってきます。耳だけ置いてきますね。はい。それこそなんか、今の階段ですね。階段一歩手前や。怖え。なんか、それあの、怖い話というと、福岡県のね、あの、中学校のあの、願書出し忘れ問題っていう事件や。あれ怖いですね。あれどうなるんやろ。あれ怖い話ですよね。真冬の階段っていう、春か、春やけどね。まあ、早春の階段ということにしときましょうか。あ、でも早春って正月やった。もうええわ、とりあえず。こんな寒くなる話、今寒いのに。今寒いのに、ほんまに。あの、お近くなんですかね、レンタル屋さんは。うん。お気をつけていてらしてくださいね。急ぐことなく。うん。今日まだ、1時間ちょいありますか？ 2 時間弱ありますからね。はい。怖っ。あ、怖っぐらいしか言えへん。分かりやすい怖い話っていうのはちょっとないんですけど、そのなんていうか、うん、50代の先輩がセブンティーンアイスを普通になんていうかタバコ買うみたいに買って食べてた、あの買って食べてあったんが衝撃で、あの挨拶とかするあのことなく、とりあえずその場から去りました。ねえ、ナナさん。願書出し忘れ事件。中高一貫校で他校を受験するわけで、なんとなくいろいろ察してしまいますね。はい。ちょっとね、やっぱ3名だけやったということでね。いろいろ察しますね。あと、なんかその、どうしても、こう、受け付けなかった、あの、まあ、出願者先ってます。っていうのもね、いろいろ、なんというかね、あの、めちゃめちゃ人気な学校やったみたいで、それ受け付けへんくても全然、っていうね、なんか、いろいろ、なんと言いますかね、学校同士の、こう、つながり、こう、連携の危うさとか、その、こう、関係性とかね、と、あと、まあ、私学のね、なんていうか、あの、経営の形態とかね、なんかいろいろあるんやろうな。なんか結構大ごとになってきたなと思って見てますね、ほんで。いや、大ごと、もともと大ごとなんですけど、あ、この報道めっちゃ続くやんと思ってますね。はい。はい、小島さんお風呂入っていらっしゃいませ。はい。ね、DVD 返却ね、懐かしい。近所にあったレンタルショップは閉店しまくって全然ないです。はい。あの、近所、あの、なんと伝えあるんですけど、まだと言ったら失礼なんですけど、あの、何かこう、あの、レンタルコーナーがね、あの、白い、あの、ビニールで覆われてまして、ね、どうなるかなと思って見てます。はい。サータマさん、車で10分ぐらいのところですが、今月いっぱいで閉店する予定。まあ、そうですよね。こんだけサブスクは広まるとね、ね。そう。うち、身内にね、とフリミンがいてね、すごいですよ、ほんまに。見まくってて、朝から晩まで見てますよ。知らんけど。あの、見てる現場見てないですけどね。あの、気楽さは、やっぱりその、こうね、店まで行って借りるとかね、やっぱりちょっとこう、なんかね、足が遠のきますよね。うん。ねえね、あの、
なんか、去年のね、早めにネットフリ解約したんですけど、じゃあ母親のね、アカウントね、で、解約っていうか休んでたんですけどね、ね、また入れてほしい言うてね、来たんですよね、その連絡がね。ほんで、いや、なんやったら、アマプラのね、ビデオ全部見尽くしたって言うんですよ。うん、見すぎかって言ってね。これね、その見たいジャンルっていうのがね、歴史スペクタクルなんですね。これ、どの話がどうやったんやったらね、それ覚えてないんですよね。いや、すごかったって言うんですけどね。どうすごいんや、言うたらね。なんか、すごかったらしいです。もう、それなんか見尽くしてるんやったら、もうちょっとちゃんと見ようかいって言ってね。いいんですけどね。まあ楽しければいいんですけどね。昆布咲き。赤の点々もいる。アマプラコンプリートすごいですね。そうですね。その、まあ、あるジャンルなんですけどね。その、ある、その、なんていうか、多分歴史もの、洋画の歴史ものをコンプリートして見るもんがなくなったって言ったんですよね。でもね、なんかこう、これがどうかって言ったらね、ちょっと覚えてなくてね。なんとなくね、好きな、こう、ジャンルがね、ギリシャとか、ローマとか、あの辺らしいですね。好きなのがね、面白いですね。同じ身内なの私、それを映画を通して見ようとかあんま思わないですけどね。なんか、どうも好きみたいですね。戦いが好きみたいです。よくわからんわ。はい。奈良さん、Amazon プレミアムの音楽、全然聴きたい曲にたどり着けなくなって音楽聴くなりました。うん。あれ、ちょっと なんか操作コツいるんかなと思ってね、なんかお試しでやめました、私も。アルバム選んでも他の人の曲とかシャッフルされちゃう。うん。なんなんですかね。じゃ同じの何遍でも、こう、なんていうか、短いスパンで回ってきたりとかありません。あれ、なんかその、何千万曲からとかって言ってる割には、なんか近場でくるくるしてる感じもある。というのと、ね、よそのリストにお邪魔してしまったりとかね、意図せずにね。あと、YouTube Music っていうのもあれもね、なんか、まあ言うたら困りも、ちょっと使いづらいこうってね。なんか、BGM、チャンネルとか割と、それもね、ガルちゃん以外やったら、ね、BGM チャンネルとかも使わしてもうてるんですけど、なんか、24時間とかある動画やのに、1分とかで飛ばされてしまうんですよね。全部フェードアウトしてね、クロスしてね。あれも困ったもんやな思ってね。なんかもうちょっとやりようがあるんやろうって思いながらね。だから、その普通の YouTube でね、ミックスリストを自分で、再生リストを自分で作って、なんかもうそこはもう手動で、もうやるしかないかな、自分の耳なり目で選んでね、っていう風に。あんまり、なんていうか、お手軽もなかなか、自分が思うお手軽ではないよね、っていう。難しいですね。よその人の思う手軽と自分の思う手軽ってちょっとね、食い違ったりする。ゆったりした、なんかスロージャズじゃなくて、私ボサノバのもっとは、こう、テンポ早いバージョンの方のが、その作業に集中できたりとかするんですけどね。あと勉強の時とかにかけたりしますね。聞こうと思って、こう、ね、聞き込む、
もんじゃないから、BGM。なんか BGM かかってたぐらいの方のが、まあ言うたら、あの、問題集、過去問解けたりとかはあります。うん。そう。ただ、あの、めっちゃ聞きたいのとかは、別枠でね、何？再生リスト作ってますね。あの、昭和の曲とかね。は。うん。あれは、あの、なんていうかね、あの、五代五とかもね、全部ね、別枠ですね。うん、ナナさん、さらに上の契約しないとお手軽にならなくなってきますよね。だんだんね、そうですね。プライムミュージックも最初のつかみ OK だったのにね、そう。なんか、なんか月々だか年額だか払ってね、送料もお得になる上に、これはお得と思ったけど、そのなんか、わーって思う、こう、喜びが薄くなりましたって。なんかせこい、なんかまあどこもそうなんですけどね、だんだんせこくなってきたかなっていうふうに。仕方ないですけどね。去年の今頃もなんかサブスク値上げラッシュでしたね。なんか、どこやったっけ？あの、スポーツ専門チャンネルなんだ、ダゾーンとかでしたっけ？とかね。難しいですね。うん。なんかその、うん、サブスクとしては、その、全くその、離れる気はないんですけどね。あの、こう、なんか、ま、あの、まあ、各社、その、お試しで出たり入ったりっていうのは繰り返しますけども。今んとこ、その、年額でお願いしちゃってるのは、YouTube プレミアムだけですね。あの、年額が出てありがたいなと思って入らせてもらって、なんか多分あの、年額以上に、あの、ヘビロテしてんのは YouTube プレミアムだけかな。アマプラはもう、去年の末でやめたんですけど、でもなんか、ありますよね、時たまね。1ヶ月だけ無料体験しませんかとか言ってきてくれはるから、あ、じゃあその時だけやるわって言っても、それでまあ、これから生きていこうかなって思ってます。ありますよね、アマゾンでね。あれも。何やったっけ。Kindle Unlimited とかもね、3ヶ月で99円とか、なる人とならん人いてますけども、ああいうのだけ使って生きちゃう。すいませんって感じなんですけどね。あ、なんかそろそろ本読みたいな、みたいな時の時、うん、だけ、うん。時の時だけ、うん。これ、どうやってこの点々を、あれするか。これは、どうやろう。これは、一人ごとです。うん。難しいな。思ってたようにならん。ならない。しゃない。思ってたようになりませんよ。その、なんでもね、なんか。最初言ってた提示と違うっていうのすごい多いですよね。なんか、そんなだったらもうやりませんみたいなね。なんかじわじわあのサーバー維持費みたいなのをね、取っていったりとかね、ありますね。
ちょっといろいろね考えてるんですよね。なんかどこで絞ろうかな。もう別に私あのこれ以上絞ったらあまりにも0円生活になってしまうんでね、あの家賃以外がね、あ、いや家賃と光熱費と食費以外何も出さない人みたいになってしまう。別にまあね、あの喜ばしいことであるんですけどね、あのあまりにも文化的な生活をしていないので内科疑惑っていうのもありますね。はい、五分咲き。何に使ってんのかな、お金。まあ、家賃。ですね。家賃と、何やっけ。まあ、光熱費ですよね。と、国保料。と、あとは、県民共済をね、ちょっと始めたんですよ。何あるか分からへんから、なんか。ねえ、車に轢かれたけど、相手が保険入ってたとか。いやいや、そんなこと言ったら引き寄せてしまう。なし。はい。まあ、それは、まあ、ちょっと入り直しました。ほんで、しばらくちょっと休んでたとか、やめてましたけどね。はい。それと、まあ、なんか、何しかの、その、カードですね。クレカを、と食費。ちょっと別にしますね。食費も1万円いかないですよね。なんか、よくわかんないけど。うん。なんかめっちゃ満腹になるまで食べてるのに、毎日ね。食費1万円いかへんし。どうなるとき。あ、ちょっとね、これもろもろ生活費、じゃあ、消耗品とかを買うときのクレカ。で、それでも、やっぱり1万いかないですね。奈々さん、うちも県民共済入ってます。うん。夫が定年してから保険に見直ししてスリム化しました。そうですね。県民共済は対応むちゃ早いですよ。ね。ありがたいですよね。で、まあ、ちゃんとね、8月に、あれしますからね。あれしてくれはるからね。ありがたいですよね、それもね。で、あとちゃんとね、確定申告でね、できますもんね、もちろんね。保険やからね。はい。はるみさん、今夜ありがとうございます。はい。もう今はほんまにどうもないですか、お加減。うん、若干の心配ありつつ。はい。はるみさんね、うん。もう保険ね、そう、医療保険が大事かなと思っており。あとはね、私今年ちょっと、ちゃんと、市役所へ行って、戸籍謄本取ってこなあかん。全部事項証明をね、取っとこう。別に、あれですよ。姉妹自宅したいわけじゃないですけどね。あ、三笘さん、こんばんは。どうも、ありがとうございます。いらっしゃいませ。今夜ありがとうございます。うん。私、ほら、ほら、配偶者もいなければ子もいないから、で、どこがどういう風な血縁があるのかっていうのを、ちゃんと証明しとかなあかんから、持っとこうと思って、それをエンディングノートと一緒にね、しまっとこうと思うんですよ。当本を。なので。で、めっちゃお金かかるかな思ったら450円やったんで、ちょっと合間見て行ってこうと思ってね。あったかくなったらね、まだ寒いから行かへん。はぁ。はじめさん、鼻が、あー、花粉かも。ねえ、人混みで郊外もあるし、そう。匂いかない人いてますよね、まにね。うん。ちょっと減ったのかな、私が人におらへんから匂いがわからないのかもしれないけど。ねえ、鼻と目とね、ちょっと喉もね、いたわってくださいね、引き続きね。まあ、つばちゃん効くのかな、それで。やっと、いいけど。うん。はい。そう、しばらくもう、ドーナツ3つ変えたから、ちょっと喋りモードですけどね。
そう、あの、エンディングノート、うん、っていうか、その、なんていうか、とりあえず、ここの、その、なんていうか、あの、デバイスを、こう開けたら、あの、全部入ってるからっていう情報だけ書いてます。あと、講座とかに。SNS 止めるとかの時。うん。うん、サボテンさん、Amazon Music Unlimited に入ると好きな音楽聴けますが、通常プランだと、うん、半ば強制的に聴いてもらいたい音楽はある、などと、正当化して、自動でわけのわからない音楽を推奨しているとか、うん。意味不明な説明がどこかに掲載されていました。聴いてもらいたい音楽があるのにお金取るんやなって思いますよね。まあ、あの、プライムの中に入ってるとはいえね。うん、ねえ、はじめさん、あちこちお店や桜フェアで平和のモード満開。うん。そう。平和モードにしないとね、やっぱりその、娯楽のね、そのイベントに使うお金っていうのは経済回らないってとこある、ありますね。まあ、そことは別でね、そのなんか、あの、こう、あの、なんていうか、これをしないとあれやでって言うと、またそれもね、経済回りますからね。別、あの、両輪で回ってますね、経済は。うん、これも、まあ一つ、なんていうかね、春やからこの流行り、桜に乗らないとみんなに置いてかれるよみたいなマーケティングの一つやとも思っておりますね。はい。あ、41分間切れてない。よかった、とりあえず。さっきブツブツに切れてたから。うん。あ、そう、だから、その、なんていうか別に、そのなんかね、年の順番に死ぬわけじゃないっていうのを、すごく最近思うわけでね。で、だから捨て活してるわけじゃないんですよ。全然。あの、備蓄はちゃんとありますからね。行きたいから。だけど、その、なんていうか、まあ、入院もしたことないしね。けど、その、なんていうか、何があるか分からへん。自分は生きたいけど、とか、あの、自分は健康でいたいけど、とか、あるじゃないですか。で、なんか、ちょっとやっぱり思ってね、県民共済入り直したんですよね、うん。普通ですよ、あの、普通のやつ。2000円のやつ。うん。けど、その、なんていうか、例えば、その、こう、自分がもらってしま、その、こう、事故もらってしまったときに、相手が、保険入ってない可能性って、最近、多分、確率高まってるよなって思ったんですよね。あと、あ、自転車の保険や。ね、あの、年間1600円って。あれもね、とりあえず、億単位でね、あの、こう、出るようになってるみたいなんで。うん。なんかそういうの、それ身を守るのにいるよなと思ってね。やっぱなんやかんや言うてお金っていうのなくならへんと思ってるんで。うん、あの、いや、おかしい人増えたじゃないですか、やっぱ。その辺の備えは、やっぱり思ってますね。うん、おかしい人増えたから。いちゃもんとか、あと通り魔とかに。そう気にしてます。うん、どこで起こるか分からへんもんね、うん、あの電車乗ってて変な人と乗り合わせたとかさ、あ、いますから。さあそんな感じですっか。10時35分あ、そうや。奈良さん。うずらの卵で悲しい事故がありましたね。うん。そうですね。ヒルナンデスで地域の年寄りの集まりに一人暮らしや怖くてお餅食べられないからお雑煮やぜんざいを作ってほしいとリクエストがあって皆さん喜んで食べられてました。そうなんですね。一人やとね、あと玉コンとかもありますよね。やっぱり、お正月やから食べたいけど自分一人やと、
こう自分ではちゃんと食べてるつもりだけど、体が実はついていってないっていうのありますもんね。はい。はじめさん、今日も例の夢タウンに行きましたが、有塩バターは売り切れでした。昨日買ってよかった。そうですね。無塩バターはまだたくさん残ってました。もう数日したら値下げあるかも。田中丸、スマスガラガラで流通に問題出ると、こう始まるかという講演書を見ているそうです。ようです。そうですね。流通に問題が出るって、どんなにこう平和に見えてても突然こう止まったりとかありますもんね。あの、止まる要素っていうのが複数あるから、あの、昨日あったのに今日ないっていうのは普通に起こりますよね。まあ、しっかり見とこうみたいなやつですね。まず2杯届かないですからね。そう、まず2杯が届かない、覚えておきましょう。ね。認めました。うちも県民共済です。夫婦で引き落とし9000円。もうやめようと思ったけれど、今聞いてたらスリムにするだけにしようかな。ね、あ、そうそう、オプションをつけて貼るということですね。三笘さんとこね。なんかね、いや、思うんですよ。なんかね、まあ、別にね、なんか、ただただ不安に、こうね、あの、しようというつもりもなんもないですけど、いろんなこと聞いてるとね、というのと、なんかやっぱり、その、ババ怒りって、最近よう言いますよね。ババ怒りしてるおっさんとか見てるとね、その火の粉がこっちに降りかかってくることもなくはないよなって思って。もうね。そう。あの、普通に買い物行っただけやのに、そのババ怒りに巻き込まれたっていうね。なんか嫌だなって思うんですね。あと、やっぱり、その、昨日喋ってましたけど、あれですよ。無敵の人、増えた。やっぱ。なので。でも、そういう人ってすごい機嫌悪そうやったり、表情がなかったり、目が死んでたりするんで、あって思ったら避けることは、まあまあできると思いますけれども。ただ走ってきたりとかですね、すると怖いですね。はい。あんまり人混み、あ、混んでるなと思ったらもうまたにしようって言って延期できるもんならするとか、そんな感じか。はじめさん、乳製品の偏りがあるのか、ヨーグルト、スライスチーズ、バターなどが見切り品価格になってました。そうですね、やっぱり2倍品、やっぱりすぐ影響ありますよね。多分すぐと、あの、毎日入荷しないといけないやつっていうのが、まずたちまち影響ありますよね。あの、週に2回っていう、あの、ね、あの、火木しか入ってけえへんとか、そういう類のね、加工品じゃないですもんね。奈々さん、人に機嫌を取らせようとしてする人から離れたいですね。自分の機嫌は自分でね。そうなんですよ。人に機嫌を取らせようとする人はね、あの、昨日精神年齢の話ちょこっと触りましたけど、そのすごく精神年齢で言うとね、幼いんですよね。成熟しないまま、あの、年だけ取っていた。まあ、そういう人もまた、やっぱり多いかもしれないって、最近特に思ってて、その、やっぱその SNS で、あの、議論を吐き違えて、ただ攻撃する人って、やっぱり機嫌悪いんですよね。なんか、そういう人、なんかその、匿名やからやっちゃう。あの、そういう気楽さも手伝ってか、そういう人がすごく、やっぱり、ね、あの、わかりやすく、こう、表面化、ますますしてきててね。まあ、あんまりやっぱり、その、幼い、
いい年の人って多いんやなって思って、で そういう人ってやっぱりその自分だけ得したいにもまたつながっていくような人たち多いと思うんで、自分の機嫌がと、あと、人を責めるね。自分の機嫌が悪いのはお前らのせいだということを言ってるわけですね。なんだその、とんでも理論はって思うんですけどね。自分が機嫌悪くしようと思ってるから機嫌悪い世界が広がってるんやろ、お前の目の前にとかって思うんですけど。そういうなんで、なんていうか、こう、自分のその、なんて言いますかね、そういう VR の一種になる、なるのかもしれないですけど、自分の機嫌悪い世界で見た、その、こう、全然関係ない人を攻撃するっていうことがあると困るわけですね。サボテンさん、熊本地震の後から、車の運転が事故中で下手くそな人が増えたと感じます。マナーが悪い。なんかね、そうですね、その、トラックとか、バスとか以外のマナー悪さとか、その、うっかりとか、ボケっとしてる人ってすごい、なんか多いかな。うちの近所でも多いかなと思うんですよね。ちょっとなんかぼんやりしてる人増えたかもしれんなと思って。だから、その、信号のない横断歩道で止まってくれたとしてもめっちゃ走りますね。まあ、なんか止まってくれてありがたいですけどもね。とりあえず離れたいっていうね。あとは、道渡る人もまた、勝手なことしてますね。そういうのはね、なんかやっぱり、だろう運転とかもしれない運転ってあるじゃないですか。かもしれない運転なり、かもしれない歩きっていうのは、やっぱり推奨したいですよね。なんか、避けてくれるだろうとかってね。で、それが当たってきてね、何お前みたいな、ね、絡まれたらめっちゃ面白くないじゃないですかね。ねえ、ほんまに。で、絡まれたからで、例えば、運よく警察がすぐ来てくれたとしてもね、その場で裁いてくれるわけじゃないですしね。なんか自分からね、その飛び込まんようにしようと思うんやったら、もうちょっと、やばいと思う人には、近寄らない。でね、それをね、注意しに行こうと思う人がまた一定数いるんですけどね、それはあかんやろって思いますね。そう、それもまたね、違うんですよね。なんかね、間違ってる人を注意しに行こう思うとね、それまた火に油だと思いますね。とりあえず謝って下がる、引き下がるですね。クレーム対応と一緒ですよね、そこは。もし会ってしまったらね、すぐ謝る。で、なんか誠意見せろやみたいなことを言わはったら、じゃあ警察でちょっとお話ししましょうになるのかな。でも嫌やな、もう そういうことにならんようにしたい、とりあえず。先々週か、交番の中で、めっちゃなんかもう、怒り散らかして、結局なんか、警察、応援来て6人ぐらい警察官に担がれてパトカーに乗せられてる、現場とか見たりとかしてね、なんか嫌やなと思いますね。割とやっぱりね、若くない人がね、そういうことをやります。なんか、こう、そういう人に限ってね、を捕まえてみろや、とか、なんかそういうことを言ってるわけですね。何が掘ったんかわかんないですけどね。なんか、ロータリーの、端と端でね、めっちゃ聞こえるんですよね。ロータリーの、向こう側に、交番があって、そこを見ている状態でもめっちゃ聞こえてくるんですよね。まあ、いやな、なんか、あと、やっぱりお店行ってね、なんか、カスハラみたいなのもね、
残念ですが、いてますね。うん、まあ、これが、なんというかね、もう、その、余裕なさですよね。みんな多分、思うように稼げないっていうのもあるんでしょうね。値上げのこともありますしね。それを、まあ、人のせいに、こう、することで、こう、今の、こう、今までね、生きてきた人が、こう、いよいよ自分、こう、なんていうか、人のせいにできひんくなってね。その、こうね、エネルギーのやり場も、こうね、なくしてしまってるっていうところなんだと思います。し、あと、それで、ね、その、こう、なんとか、その、やろうと思ってね、宝くじ買うとかですね、あとなんか、こう、新ニーサが、こう、良いって聞いたからって言ってね、考えなしに、なんか、こう、このなんか、こうね、一番高い時に、なんか、何かしらに全部突っ込んでしまうとか、そういうことをやりがちですね、そういう人はね。はい。ちょっとなんか暗い話してしまったの。なんか、とりあえず県民共済の何かしら、一番安いやつだけはね、あった方がいいと思いました。まあそういったことで。はい。やっぱりその、なんていうかね、その、まあ、まず健康を自分でコントロールすること、期限も自分でコントロールすることで、あと、なんかもらってしまった場合に、その、金銭的なケアがあった方がいいから、まあ、県民共済入ると。うん。あと、いろいろありますね。自転車の保険、ね、あれ、なんて言うんでしたっけね。もうしっかりちゃんとね、更新するっていうね、毎年ね。はい。いや、あとすぐ走れるようにする。しとく。すんのめって転ぶとかないように、下半身しっかり鍛えておくっていうこととね。あとはやっぱり、言うた。自分の機嫌自分で取るってことは落ち着くってことですよね。すぐカットならないね。脊髄反射をしない。うん。この辺かな。旦那さん。いや、県民共済は年齢上がると保証かなり下がるんだけど、うん。ね、それでも入っておけばちょっと安心。そうですね。だいぶ65歳以上になると、だいぶちょっと変わってきますかね。確かそうですね。うん。けど、全くゼロのことを考えるとね、安いしね、なんせね。そう、月々安いですからね。うん。あと、ちゃんと、やっぱり、その何遍でも言うけど、8月にやってくれはるからね。はい。ね。割り戻してくれはりますからね。あれありがたいですね。実質、多分、だから、額面よりもね、だいぶ安くかけられてますからね。かけ捨てと言えとね。はい。そうですね。なんか、やっぱり、こう何かに全投げでぶら下がることができない、ことを難しいと思うか自分でカスタマイズできるからラッキーと思うかってだけでもやっぱりだいぶ捉え方違うでしょうね今の世の中に、うん、っていうことを思ってます。自分の機嫌自分で取れへんたらやっぱりドボンですよこれからね。ほんまにドボンの人増えると思いますね。そこはもう、お注射の話、全然もう、抜きにして、今までの、思考の癖の結果、ですからね。思考の癖の結果、こう、言いなりにしとけば安心と思って、こう、自分で責任持たない暮らしを今まで してきた、その癖の結果が、やっぱりよろしくないものになるんやけど、それすらも許せへんくって、ずっと機嫌悪いまま、人生送るのか、その逆なのか。うん。それが、まあ、二分化というか二極化というのか、
ね、まあ綺麗にね、あのなんていうか人数はあの同じ人数で分かれないですね。どっちが多いかはまあお察しくださいなんですけどね。サボテンさん、予測運転は必須ですね。安全のために免許更新の際に免許センターで更新用の運転試験を行ったら、おそらく落ちる人が多いですよね。はい。みんな引っ掛けに引っ掛かって落ちていくと思う。あ、実務、あ、実技もね。はい。実技がですかね。はい。自動車学校は免許を受からせてくれる場所なだけなので、それはないですが。まあまあ。免許センターは基本落とす場所だったかと。そう。あれね。すっごい昔やから、ちょっともう、おぼろげですけども。そう、引っ掛けでね、まず学科でね、そう、あの、学科試験、その、すごい、その、簡単なようで、だいぶ引っ掛けてきますからね。本当は落とすとこなんですよ、ね。何遍でも落ちる人の話、2ちゃんとかで上がってませんでしたっけね。ただやっぱり、その、なんか、ね、教習所でもね、やっぱり本気で向いてない人っていうのは、なんか、やっぱり一握りはいるみたい、みたいですけどね。なんか、どうしようもなく運転できない人っていうのを聞いたことありますね、知り合いでね。ペーパーであってほしいですけどね、ペーパーだと思いますけどね。はい。予測運転はね、運転に限らずですよ、その運転を、その、なんていうか、が象徴として出てますけど、何でも予測しないとね、あ、それ、災害の備えもそうですよね、もちろんね。うん、備蓄もそうですよ。ね、予測することが、その、当ても当てに行くのとね、混ぜてしまってる人がね、なんと多いことかと思いますね。そうじゃねえだろうってね、思うんですけど、はい。そんな感じで、10時55分です。ここまでとりあえず1時間1分は切れずに行きましたね。最初部ズブズでしたけれども。はい、では、今日この辺までにしたいと思います。ご安全に。寒いですからね、今日ちょっとまた夜冷え込むみたいですから、暖かくしてお休みください。3月2日ねんけどね。まあ、なんか、今週というかね、月曜日からちょっと我慢したら、わって暖かくなるみたいで、まあその分花粉も元気になるんでしょうけどね。ああ、まなさん、ありがとうございます。くろみちゃん、今日ね、あ、今日ちゃうわ、明日、ひな祭りやった、思い出させてもらってありがとうございました。かといって私は、どうしよう。はい。はじめさん、ありがとうございます。ねえ。そう、また、そう、物流のね、シミュレーションできるいい機会やったと思います。私も、やっぱり、まずそうですね、こう、デイリー、日配品を観察するっていうのは一つ、テクとしてありやなと思う。リサーチのテクとしてありですよね。はい。ちょっと気にしとこうと思います。パンとかね、乳製品とか。あの辺ですね。うん。見ときましょう。あ、待って待って。無事返せましたか。お疲れ様です。ありがとうございます。はい。奈々さんありがとうございます。ご安全にですね。ひな祭りですね。祭り、ね。祭りやったわ。あ、ヘイリーさん、ドーナツイラストありがとうございます。いや、こちらこそです。はい。でもこれ絶対美味しいですよね。3つ買って600円。高級品。美味しいですね。あ、まあ、いつも夜食ネタありがとうございます。はい。じゃ、この辺にしたいと思います。このわけのわからないけど、ちょっとこう、狂気、ちょっとした狂気とかもね、添えてね。はい。では、この辺までにしたいと思います。あ、さださん、アイス買ってきました。はい。そうですね。やっぱり夜出かけるのは何か用事こなさないとって思いますので。ありがとうございます。おやすみなさい。みとまさん自身怖いけどぐすり寝ます。そうですね。ちょっと気つけましょうかね。
はい。あの、寝るのが大事です。体力ね、温存でよろしくお願いします。はい、あ、佐藤さんがね、まあ、あの、黙々とくるみちゃんを送ってくれるのにありがとうございます。ヘリさんおやすみなさい。ありがとうございます。はい、サボテンさんありがとうございます。暖かくお過ごしください。そうですね。本当にね、寒いと寝つきも悪かったりしますからね。よう温まって、ほんで寝てくださいね。はい。まずね、寝る前にちょっと体温めるっていうのもね、寝つきをするのに大事ですからね。はい。ね、三笘さん、皆さんもご安全に。いや、ほんまに、全国どこにいても、ほんまに、フェイントでどこ揺れるかわからへんから。はい。あ、で、佐藤さんと、三笘さんと、交互にくるみちゃんくれてはるね。そらたまさん、お茶ありがとうございます。はーい。そう、後半ちょっとね、暗い話になってしまいましたけども、まあまあまあ。まあ、かもしれない運転っていうのはほんま大事っていうことでね、皆さん、あの、再確認っていうことで、もちろんね、あの、いつも心がけてはると思いますけども、再確認でいきましょう。ありがとうございます。では、失礼します。おやすみなさい。ご安全に。